硬い硬い。あ、取れた。引き抜く。で、コクを潰さないようにここに。でこの専用工具でよっしゃ。白いな。新品のプラグ変えます。OK。これぐらいでいいかな。あんまり締めすぎたわ。よっしゃ。あ、ふくらはぎた。あ、これもひび割れとんな。プラグコード変えなあかんわ。カチッ。しゃ。できた。あ、怖いな。よっ。あぶね、前にギュッと押す。よし。でしゃ。よし。これを OK。 交換できましたね。